どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。4月より遊戯王のルール変更がございまして、リンクスにもその影響がいろいろと出てきております。ルール変更の詳細は別の動画で出してますので、よかったらそちらをご覧いただければなと思います。本日はこの遊戯王のルールの変更が具体的にリンクスでどんな場面に影響が出てきているのか、これを考えていきたいなと思います。個人的にリンクスでよくある出来事の中から大きく影響がありそうなシーン、こちらをですね6つほど抽出してまいりました。いろいろ影響はありそうなカード多いんですけども、とりあえず普通にランク戦とか戦ってる分にはこのぐらい知っといたら大丈夫じゃないかなっていうシーンをねピックアップしてきたのでご紹介していければなと思います。主に弱体化を受けたシーン4つ、そして強化を受けたであろうシーン2つを実際のデュエルの中で説明していきたいなと思います。それではデュエルスタンバイ。悲しみを背負ってしまったモンスターアマテラスについて、アマテラスさんね、これ今まではめっちゃ強かったんですよ。このカードがリバースした場合に発動するよ、このカード以外のフィールドのカードすべて除外するよっていう効果持ってるんですね。で、裏側表示のこのカードを対象とする魔法トラップモンスターの効果、例えば、ブルーナビで戻すよとか、あとそれから、狡猾な落とし穴とか、そういうカードが発動した時にこいつを表側守備にできて、でリバースでワンドローできるよっていう効果ついてたんですけども、これね丸2番の効果が要はその新ルールの、せいでこいつが墓地行っちゃうと除外できなくなっちゃうんですよ。やってもらいましょう。さあでは相手の狡猾な落とし穴が例えばじゃあ伏せられていました。で発動されます。でアマテラス対象に取られまして、で相手のカードと自分のアマテラス対象取られました。でアマテラスの効果リバースしてワンドローまでいきます。でアマテラス効果でワンドロー入る。でこの後に破壊されて今までは除外できたんですよ、リバースしたっていう事実が残っていれば。ただ今回悲しみを背負ってしまったんで何も起きません。これ悲しくないですか。これ悲しいんですよ。これねアマテラス大幅弱体化、サンダードラゴンって結構アマテラス入ってるデッキも昔はあったと思うんですけども、これからはね入んなくなるかなとちょっと思ってます。かなり悲しみを背負ってます。さあこの盤面、アメトリクス出てて、リオンが出ると、で除外にシストバーンいるんで相手ターンに、リオンの効果でレベル3のシストバーンを特殊召喚して、でレベル3と3で、6シンクロしてこのインゼクトロンパワード、まあ、出せる状態になってるんだけれども、これで今まではこのインゼクトロンパワードをシンクロ召喚して、まあ、着地さえすれば自分が受けるダメージ全てゼロになるよっていう効果発動していたんだけれども、これ新しいルールだとどうなるかっていうのをちょっとやっていきましょうか。さあ墓地のカードひょいひょいひょいしてレビオニア出てきました。でレビオニア効果発動。でこのレビオニアの効果が、ね、ヒカティアミを除外するとフィールドカードを2枚選んで破壊するっていう効果なんで、ここでリオンの効果を発動すると、こうしてもですね遅いんですよ。もうレベル3の除外されていたシストバーンを特殊召喚しながらレベル6シンクロしてインゼクトロンパワード出しますよと。で着地したでレビオニア効果で2体破壊される、選んで、そうするとチェーン処理中に破壊されてるんで、もう、墓地の、まあ、とりあえずなんか適当にこのストレートパワーから特殊召喚するけれども、こうするとインゼクトロンパワードのこいつの、戦闘ダメージはゼロにするよっていう効果、今までは発動していたんだけども、フィールドで発動する効果なんで、このレビオニアのチェーンの効果の処理の時に墓地に行ってるんで、新しいルールでは、その場所にいないと発動しないという最低になったんで、これがね遅いんですよね。だからレビオニアとかがかなり厄介、クリストロンデッキは、まあ、そういう感じかな。あとブラックローズとかもそうだね、ブラックローズドラゴンとか全員ぶっ破効果とかもそうだし、ああいう効果に対して結構クリストロン側はプレイングが要求されます。結構ねもうね今このタイミングでインゼクトロン出しても遅いっていうことが結構出てくるかもしれない。さあこの盤面、デストロイサムライがフィールドに立っていると
でデストロイサムライの効果が表側表示のこのカードが相手の効果でフィールドから離れた場合、例えばまあブリューナクとかされたりとか、あとブラックローズとかね、ああいうのでバーンってされたりとか、ああいうこと起きると自分の持ちの機械族モンスター一体を特殊召喚できますよっていう効果なんで、例えば割とあるのはこのサンダードラゴンとかでブリューナクでバウンされるっていうことが今まであったと思うんだけども、そうするとデストロイサムライ今までは墓地の機械族を特殊召喚できたんですよ。これが新しいルールによってエクストラデッキに戻るモンスターは、効果発動できないよっていう、こういうフィールドから入った場合ね、こういう効果になるので、ちょっとじゃあブリューナク出していただきましょうか。さあサンダードラゴン側、まず雷鳥竜サンダードラゴンの効果を発動し、グロップワルフでブリューナク出てきますよ。今まではこのブリューナクの効果でデストロイサムライをねバウンされると墓地からねなんか蘇ってきたんですよ。これがブリューナクの効果を使って、さあ手札を2枚墓地に送ってカードを2枚戻されますよとなった場合、まあちょっと一応クリストのインパクトなんだけど、これ無視して、今回はこうなると何も起きないんですよ。今まではね、できたことができなくなるっていうのは、こういうところで結構出てくるんで、割とね、クリストロンデッキはね、これからちょっとプレイングが難しくなるし、まあ、少し弱体化受けてるかなっていう、そういう感じですね。さあ、お次は、知らぬいベンデットの、あるあるですね。フィールド上に、リベンデットスレイヤーがいて、で、墓地、あ、違う、間違えた、ヨート知らぬいがいると。だから、ここで6と2でシンクロ召喚を行って、8のこの戦神知らぬいっていうのを出したいよと。で戦神知らぬいは墓地のアンデッド族を除外すると打点がアップできるよっていう効果を持っているのと、このリベンデッドスレイヤーが墓地に送られると、儀式召喚したこのカードがね、墓地送られるとそのベンデッド儀式を手札に加えてデッキからベンデッド送るよっていう効果持ってるんですけども、例えばねこれ今まですげえやってたと思うんですよ。これ例えば、これ戦神出しましょう。レベル6のリベンデッドスレイヤーに妖刀知らぬいをチューニングして戦神知らぬい出します。で戦神知らぬいの効果発動して、でここであのねこっちリベンデッドエクゼスターとか除外すればいいんだけど、これ例えばこっち除外するリベンデッドスレイヤー、今要は素材にしたリベンデッドスレイヤーを除外するっていう、このこれやると思うんですよ。結構よくやる効果だと思うんですけど、これやるとねリベンデッドスレイヤーの効果ね発動しないんですよ。これねチェーンの順番で多分ねあのスレイヤーの効果を、先に発動してるといけるんだけど、これ戦神でこっち選んじゃうと要はその墓地にもういないっていう除外ゾーンに行っちゃうっていう、要はその場にいないと発動できないっていう新しいルールが適用されて、これねこれやっちゃうとねサーチ入んないんですよ。今までこれよくやってたと思うんだよね、リベンデッドスレイヤーとか、まあベンデッド知らぬい使いの人は。これが要は注意すべきポイントだから、効果発動したいんだったら本当はこのチェーン順選べばいけると思うんだけど、リンクスの場合はチェーン順が選べないんで、なんで戦神の効果で、選択するリベンデッドスレイヤーを選択するんじゃなくて違うモンスター今墓地にいる、例えばリベンデッドエクゼクターとかこういうのを除外してあげると、リベンデッドスレイヤーの効果は今まで通り発動しますよと。まあ、そういう感じですかね。これもねちょっとね悲しみを少し背負いがち。さあお次はトラップモンスターについて、めちゃくちゃ強化されましたね本当に。いきましょう、トラップモンスター、今これ全部伏せてあるのトラップモンスターなんですけども、今まではトラップモンスターをこう例えば出すとねそのトラップゾーン、魔法トラップゾーンってこう使えないよってなってたんですけども、ほら使えるんですよ、すべてのゾーンが使えます。さあそれではちょっと普通に戦っていきましょうか。シェイプシスターポンって出して、で今雲湯のゾーンでなんか適当に破壊して、こういう雲湯のゾーンって今まではこう破壊した後に魔法トラップゾーン埋まっちゃってるんで新しいモンスター出しにくかったんですよ、めちゃくちゃ。なんだけども今回はこういうことができるようになったので、なんとですねここのモンスターを破壊した、後ろの魔法トラップゾーン、ここに全部こういうトラップを捨てることができるとこうなるんですよ。これ強いですよね。これはね本当に強化だから、まあ、罠モンスターが好きな人はぜひね触ってみてほしいなと思います。で逆にじゃあこういう場面の時にサイコショッカー出てきたらどうなるんですかっていうのをまあちょっとお見せしたいなと。今まではそのトラップモンスターが元に戻ってたと思うんですよ。これ今伏せってあるんで2枚ともカードを、だからこの3体のトラップモンスターどうなるかちょっと見ていきましょう。さあサイコショッカーを出していただきましょう。さあハゲ来るとこうなるんですよ、わかりました。今皆さん一
体だけ、その最後に出したモンスター一体だけ戻って、で、あとの残りのモンスターは戻れないんで、その、この魔法トラップゾーンにね。なんで、墓地に送られるっていう、こういうことになります。なんで、トラップデッキ使ってる人はサイコショッカーにはご用心と。まあ、用心しろって言ったって用心できないモンスターではあるんだけども、まあ、こういうね、ことちょっと覚えておいていただければなと思います。